国立市の皆様こんにちは。東芝ブレイブルーパス東京の藤野優馬、高橋光平、戸田舞月です。今回パートナー企業である大塚製薬様より包括連携協定を締結している国立市の皆様に向けた熱中症対策に力を貸していただきたいとお声をかけていただき、私たち東芝ブレイブルーパス東京も少しでも国立市民の健康にお役に立てるのであればと思い協力させていただきました。皆さん、今年も暑さの厳しい季節がやってきます。暑い日は4つのことを心がけよう。動いていなくても屋内でこまめに水分と塩分補給をしましょう。猛暑日はできる限り外出を控えよう。風通しを良くして冷房や扇風機を活用しよう。屋外で2メートル以上の距離を確保できるときはマスクを外しましょう。私たちも水分、塩分補給に気をつけて練習しています。ラグビーを通じて皆様に元気をお届けします。スタジアムで皆様と笑顔を共有できることを楽しみにしています。ぜひスタジアムにも足を運んでいただけると嬉しいです。東芝ブレイブルーパス東京は大塚製薬様とともに国立市の皆様を応援しています。これからもみんなで熱中症に気をつけて過ごしていきましょう。